日本画家の佐藤大成は京都府福知山市に生まれ、昭和20年から60年間を板橋区で過ごしました。この度の展覧会では生誕110年の節目の年に、大成が生涯にわたって多数描き出した水に関する作品に着目し、約70年の画業における作品編成、自然を描いた足跡、感受した自然を解釈したことにより生まれた作品を展覧するものです。また画室に残された全絵の具をサンプル化した1000色を超える色相図もご覧いただき、多彩な中間色を創出した画家の目に迫ります。